小さい頃からサッカーでご飯を食べていくっていうことは考えていましたし、まだプロサッカーが日本になかったので、海外でサッカー選手になりたいなと思っていましたし、小学校5年生ぐらいの時かなに J リーグが開幕したので、まあその頃からは J リーガーになりたいなと思っていました。から自分の人生を学んできましたし、まあ、そこを、まあ、自分が与えてもらったものをこれからの未来ある子どもたち、まあ、その周りの人たちに恩返しという形で何か携わっていけたらいいなと思っています。